こんばんは、江口のり子です。雨が止んでよかったなと思っています。本当に今日はありがとうございます。ありがとうございます。江口のり子イヤーハイライト映画、この愛に乱暴の公開をお祝いして花束贈呈をさせていただきます。問題は誰をプレゼンターにしようかなと考えまして、江口さんが最近お気に入りの方にしようと。はい、マイク使ってください。お気に入りの方。ええ、お気に入りの方、おそらくこの方お気に入りだと思うんですけれども、お笑い界からご快諾いただきました。ということで江口さんご登場いただきます。はい。どうぞお入りください。すいません。絶対忙しいのにごめんなさい。わあ、嬉しい。わあ、めっちゃ嬉しいです。すいません。こちらこそ嬉しいです。わあ、絶対忙しいのに。すいごません、めんなさい。江口さん、こんなに驚いてくれると思わなくて、いマや、イルめっカさちんゃのマイクがないのにトークが始まるという、嬉しい。めっちゃ嬉しい。お笑い芸人のマイルカの坂本さんと永谷さんです。わあ、とりあえずまず、嬉しい。では花束贈呈の後トークということで、まずは永谷さんから森脇監督へ。森脇監督へ。初めまして。おめでとうございます。おめでとうございます。YouTube を見てます。あららら ら、 ら。ありがとうございます。そして永谷さん、坂本さんから江口さんへ。坂本さんから江口さんへ。ありがとうございます。忙しいのに。とんでもないです。改めましてマユリカです。マユリカです。お願いします。します。すいません。それではマユリカさん、ご挨拶をお願いします。はい、吉本興業14年目マユリカの中谷と坂本です。よろしくお願いします。すいません。すいません。ということで、はい、この後すいません、一旦フラッシュの方はまたお控えください。ありがとうございます。M1 とかをご覧になってたという話なんですけども、江口さん、はい、このご登場どうですか。めちゃくちゃ嬉しいです。ほんまですか。本当ですか。なんか、はい、お気に入りの方みたいなんで、なんかすごいピンときてない感じがあったんです。いや違う、ま、出る時むっちゃ不安やったんですけど、不安だったんですけど、こんなことをこのチームがしてくれると思ってないから。どんだけチームに信頼がないんですか。信用のないチーム。いやいや、あります。あります。ありますか。めっちゃ嬉しいです。いや、よかったです。ありがとうございます。いや、なんか江口さんがなんか僕らのなんかのラジオとかを聞いてくださってるというお話だけ伺ってて、前以前ね、国際線の空港でお見かけをしたことがあって、そうなんです。その時お話はしなかったんですけど、はい、絶対もちろん知らんやろなと思ってて、その時私いるって分かりました。分かりました。ほんまですか。完全にそうよな。完全に江口さんやな、あれ。絶対あ、そうですか。いや、でも挨拶してもマジで、いや、そうそう、誰やねんになるかなと思って。ならない、ならない。勝手にテンション上がって。羽田の時から気づいてました。マジですか。羽田の時に中谷さんが椅子のど真ん中で、はい、寝てましたよね。あんまりよくないですね。朝早かったから。そうそう、だからお忙しいんやなと思って。いえいえいえ。でまさか同じ飛行機と思ってなかった。いや、そうですよね。そう、いやー、まさか。嬉しいです。ってことは羽田の時はもうコミュニケーションを取ってらっしゃった。いや、全然喋ってないです。もうお互い多分いらっしゃるわ。今日こうやってお話しするのは初めてです。初めて。お会いするのは初めてです。あら、お会いするのは初めてですね。はい、でも江口さん、はい、どこがお好きなんですか。なんか、まあ、面白いのはもちろんなんですけど。ありがとうございます。お二人ともなんかちょっと人生に絶望してるみたいな江口さん感じがあってそんで、そこからこう楽しい話をしてるっていう感じがするから、めっちゃ好きなんです。すごい勝手なことをおっしゃってますよ。してません。人生絶望しない。なんて言ったらええんやろ、はい、なんか前向きでキラキラして希望に満ち溢れてるみたいな感じじゃないから、それが私はなんか信用できるっていうか、めちゃめちゃ好きなんです。まあ、そうそう、ほんま人生に絶望してると言ったことは一回もないんですけどね。はい、そんなつもりもないし、キラキラたんですね。キラキラするつもりもありますけど。本当ですか。本当ですか。江口さんらしいやっぱりこうポイントを見つけたなと思いますけれどもね。で、お二人この映画、はい、ご覧になりました。はい、見させていただきました。いかがでした。いやいや、ほんまにむちゃくちゃ面白かった。面白かったですよ。でも坂本さんも今映画公開されてますもんね。いや、ほんまそんな引き合いに出されて申し訳ない。坂本さんは劇場版本当にあった怖い話、変な間取りの主演。いや、そう、初めて。で挑戦させていただいて、で江口さんは事故物件怖い間取りで日本アカデミー賞の優秀助演賞を受賞してますから、実は間取りつながりでもある。あ、そうか。そうですね。間取りつながり。間取りつながりっていうのはちょっとあれなんですけど、まあまあ、
そうですね、ちょっとまだ上映前なんで、あんまり言えないんですけど、内容に関してはね、ほんま恐れ多いんですけど、ちょっと役柄が少し似てたんですよ、僕のその変な間取りと江口さんが演じられてる役柄が。まあまあ確かに両方見た身からしたら、まあまあ言ってることは間違ってはないです、はい、そのすっとんきょうなことは言ってないんですけど、だからなんやねんって感じですよね。申し訳ないですけど、すいませんね、急に来て。いや、そうなんですか。あの、江口さんのお芝居いかがでした？いやいや、とんでもなかったです。開演ですね。いや、ほんまに2人で感想言い合ってて、なんか一個やばいシーンあったようながぴったりあったんで、やっぱりほんまにうわ、あれすごかったなってなるぐらい。そうですか、ありがとうございます。面白かったです。江口さん、花束贈呈のために来てくださったマイルカさんに最後に一言お願いします。一言、はい、本当に、なんていうかな、あまりそんなになんていうの、楽しいことってあんまないんですけど、ラジオ聞くのが私の楽しみの一つでもあるから、それを本当に感謝したいです。いや、その絶望仲間みたいな。僕はほんまに絶望はしてないんですよね。そうそうそう、楽しいことないことないでしょ。そう、ないんですよね。土曜日がいつも楽しみで私。いや、本当ですか、うん、だから、そういうふうなものをこうね、私だけじゃなくたくさんの人そう思ってると思います、ファンの方。本当ですか。そんな人生絶望してるつもりはなかったんですけど。そうです。ありがとうございました。同じ匂いを感じて、まず気に入っていただけると。握手していただいて、はい、先ほどもさせてもらいます。すみません、手が冷たいんですけど、申し訳ない。すみません、すみません、失礼します。はい、で、僕はじゃあ4人並んで、あの写真を、はいはい、はい、すみません、はい、あのフラッシュ大丈夫ですよ、ここは。はいはい、はい、はい。笑顔って言われて、一番の笑顔。そう、今めっちゃ忙しいんじゃないですか。いや、そんなこと試験話始まった。話しかけないで、江口さん。笑顔って言われて、話しかけないで、前見て。江口さんの方がお忙しいですよ。はい、そして上のカメラにも、上のカメラにも手振ってください。上のカメラに手振って、上のカメラに手、上のカメラ、あのビデオカメラに手振ってもらっていいですか。上の、はいはいはい、はい、ありがとうございます。はい、すいません、1秒も出てないのに。はい、ありがとうございます。 OK です。はい、マジですか。今年4回寄席を見に来てくださっていた、あ、僕らの舞台を。そうですか。いや、知らんかった。もう結構でございます。ありがとうございました。すごい、撮影中にもトークをしているという、ありがとうございます。ということで、よかったです。マイルカの坂本さんと中谷さんに大きな拍手を、はい、ありがとうございました。お邪魔しました。お邪魔しました。ぜひお楽しんでください。失礼します。失礼します。ありがとうございました。江口さん、良かったですね。いや、めちゃくちゃ良かったです。今日はいい日です、もうめっちゃ嬉しいです、江口さんの表情変わりましたもんね。いや、変わりました本当に、いや、嬉しいな。良かった、ね、ということで、そろそろお時間となってまいりました、最後にお二人から観客の皆さんへのメッセージをお願いいたします。まずは江口さん、お願いします。はい、本日はご来場いただきましてありがとうございます。この映画はフィルムで撮影してまして、何かその映画というものが持つ迫力みたいなものが存分に出ている映画だと思います。で、それぞれの感想はあると思いますが、もし面白いなと思ったら、また誰かにこう面白かったよって言ってもらえたら嬉しいです。今日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。